はい、どうもおはようございます。カメラは通常にありますのでね、ちょっと上目遣いで、お送りいたしますが、先日ですね、とあるコンクール参加することになったとお伝えしたんですけど、コンクールがですね、他にもいくつか行くごとになりそうな運びになってきてまして、そうなるとですね、激烈忙しいんですよね。激烈忙しいっていうのは、課題曲が一つ一つのコンクールで数曲、10曲までいかないんだけど、10曲までいくかな、8曲とか9曲とかぐらい設定されているのが普通なんで、それが何かける3とかかける4とか場合によってはかける5とかなっていくとですね、もうあとはいかにその曲をこなすかとかいう話になってきますよね。なんで一つコンクール来るだけでも、てか普段の仕事もあるわけで、結構無理ゲーというかですね、なんとかこううまいこと切り抜けるしかないみたいな感じになってくるんですけど、それが、ちょっと増えるんじゃないかというこの予感になってきましてね、なんでちょっとねコメントとか最近いただくようになってて、なんでコメントとかたくさんいただくようになってるかっていうと、やっぱりピアノ動画を上げ始めて見る人が増えてるんですよね。ぐーんと増えてる。やっぱりこの防音環境とグランドピアノっていうのは強いですね。そうなんだけど、返せないのはちょっと申し訳ないですね。でも合間見てね、返したいかなと思ってるんですけどね、課題の量というか、タスク量というかですね、仕事でやる曲もあるからね、今度ブラウスのドッペルコンチェルトっていうのやるけど、それもいや踏みしないといけないとかね、あと何があったかな、スッペの景気平中曲とか初めてでね、レプレとかも勉強したことあるんだけど、とかやんなくちゃいけないしとかね、でまたコンクールの課題曲っていうのは結構多いんですわ。でわけのわかんない曲っていうか、聞いたこともないような曲が結構入ったりするんで、でちょっとコメントとかね、ごめんなさいっていうことと、あとは、でもそれでもね、YouTuber なんとか毎日ちょっとでも上げたいと思ってんのね。なんとかちょっとでも毎日上げたいと思ってるから、ちょっと短い動画でも、なんとか上げようかな。っていうふうに思ってますね。はい。そんなところかな。はい。さあ、今日もちょっとピアノ弾こうかな。映ってるかな？映ってるね。ただちょっと揺れてんのこれ揺れてるよね、揺れてんだよね、これ今揺れてないかな。アンプで弾ける曲ってね、限られてるよ。今日の即興
かく頭上にあるんでね、ちょっと適当に弾いてみました。ちょっと三脚揺れてるかな。三脚揺れはどうにかしないで。ご視聴ありがとうございます。失礼します。